てんてん’ｓラボラトリー。てんてん’ｓラボラトリーへようこそ。今回は便利グッズのご紹介です。無職のおっさんは独身でもありまして、食事の支度も一人でやらなきゃいけません。そのため日夜便利なものはないかと探しております。いや、そんなに探してませんが、そこで今日は独身のおっさんはもちろん、一人暮らしの学生さんやお子さんのおやつまで多様に使えるものをご紹介します。それはこちら、ダイソーで買えるレンジ鍋です。これ一つで鍋や即席ラーメン、冷凍うどんやそばが作れちゃいます。電子レンジは必要ですが、お腹が空いたのでラーメンを作っていきましょう。用意するものはこちら、袋の即席麺、それに合った水、あとはお好みで乾燥わかめやハム、ベーコンなど。肉類は熱いと中まで火が通らない可能性があるので、薄めか調理済みを入れてください。水の量もお好みで。乾燥わかめを入れると水を吸うので、スープ薄めが好きなら若干水を足すなど調整を行ってください。電子レンジに入れて即席麺の茹で時間プラス3分。まあこれもお好みですね。固めが好きなら短くしましょう。あとは時間までのんびりと待つだけです。速度変えます。約8倍速で再生中です。一応すべてをお見せするためにカットはしていません。飛ばしても大丈夫です。時間が来ればほぼ完成です。取り出すときは熱いので注意してください。乾燥わかめも増えています。ベーコンもいい感じです。もちろん麺も良さそうですね。ここでスープを入れて混ぜます。
彩りとして冷凍ほうれん草を投入します。冷凍野菜も便利ですよ。猫舌な福主はこうやってラーメンの温度を下げます。では実食です。ちゃんと美味しいです。そして洗い物は鍋と蓋と足だけです。便利です。おすすめです。ぜひご活用ください。食べ終わりましたので動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。